どうも、ほっこりキッチンです。今日は肉を食べる。これね、めちゃめちゃ安かった。なんか4割引きで1200円とかでね、売ってたんで、まず大前提としてお肉は必ず常温に戻してください。常温にね。で、一瞬で多分ね、この薄さぐらいだったら型がつくので、先に塩コショウをしちゃいましょう。もうここまでね、サシが入ったね、国産の黒毛和牛だと塩は強めじゃないとね、流れるね、多分。で、裏面も。で、待ってる間にご飯用意しておきましょう。今日はね、ステーキ丼にしますからね。このね、ステーキ丼のね、このご飯にね、ちょっとね、わさび茶漬け混ぜるんですよね。そうするとね、かなりもうさっぱりするんですよ。で、半分ぐらいかな。ガーリックライスじゃなくてね、わさびご飯でいきたいと思います。で、ステーキ丼のソースもこれから作ります。醤油大さじ1、酒大さじ1、みりん大さじ1/2、砂糖小さじ1、おろしにんにく小さじ1、では焼きましょう。ね、油はいらないでしょうね。こんだけ油があるんだから、いきます。いけー。1、はい、そしたら表面にバター。 OK、 じゃあここでタレ入れます。この香り探してあげたいな。めちゃめちゃいい香り。おい、はい、OK。 こんな感じです。そしたらこれをただひたすらに肉を食らうだけのために作ったステーキ丼です。ちょっと緑とか乗せるか。いいね、ソフトにちょっとね、赤い感じが美味しそうだよね。うん、これはうまいぞきっと。